全国チェーンなんだよ。実はこうやってバス死んでここら辺映ってるのは私です。実はここの手元をやらせてもらっています中山莉子です。今もう少しで出番です。以上です。かわいいです。スタート。はい、カット。大丈夫そうですかね。あ、ここついちゃった。よーい、スタート。おいしい。リンガーハット銀座店にやってきました。どうですか。銀座のリンガーハットさんです、ね、一人ずつ喋って。なぜこちらに来たかというと、うん、我々エビ中のオリジナル冷やしちゃんぽんを作ろうということで、どんなちゃんぽんにしたいかね、今日は食べながら企画会議を行っていきたいと思います。やったー、頑張るよ。はい、それでは早速いっちゃいましょう。ちゃんぽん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 。今回私が独断と偏見で、こっちが A チームでこっちが B チームとして A チームね。はい、では皆さん1人1杯まで好きなちゃんぽんを頼んでください。やったー。減塩のサラうどんで、サラダ何つ、あと冷やしちゃんぽんの白を1つ、赤で白、冷やしちゃんぽんの赤1つ、赤じゃない、おだから野菜たっぷりちゃんぽんで、はい、冷やしちゃんぽんの赤で、はい、あとキクラゲたっぷり塩ちゃんぽん、はい、ではお願いします。お、誰だろうこれ、はい、ありがとうございます。美味しそう。しかもめっちゃ綺麗だね。冷やしの赤でございます。来たよ。いいね、いいね。ありがとうございます。わー、すごい。自己紹介して。野菜たっぷりちゃんぽんでございます。はい、すごい、すごい、ありがとうございます。野菜たっぷり、もりもりだね。お二つ目でございます。ありがとうございます。いい香り、いい香り。キクラゲとか、あ、どうした。キクラゲ、キクラゲ美味しいんだよ。めっちゃ美味しい。また食べてみよう。それでは早速いただいちゃいますか。はい、どうぞお召し上がりください。ありがとうございます。ごめんね、リコちゃん。本当だよ、ちょっと、ね、リコちゃん、ごめんね、リコちゃん。ごめんね、リコちゃん。味の感想を教えてください。ありがとうございました。いただきます。スープ絶対、あ、おいしい。ドバーン。野菜がシャキシャキでね。どうですか。いや、もうスープがね、コクがあるんですけど、あっさりしてて美味しいです。なんか彩香ちゃん顔赤くない。顔赤い。一気に頭とヒートアップしちゃった。ヒートアップしてる。ヒートアップしてるよ。どうですか、冷やしちゃんぽんチーム。どうなんですか。野菜がシャキシャキで美味しいんだよね。でさ、このドレッシングすごい気になるね。味変、味変途中で2個ができる。ちょっとちょっと皆さん、ただ食べてますけど、うん、ちゃんとエビ中の冷やしちゃんぽんのアイデアを考えながら食べてくださいね。はい、バイミンタン。冷やしちゃんぽん、頑張ります。どんな具材を、はい、では皆さんちゃんぽんをね食べてアイデアもね湧いてきたと思うので、どんなちゃんぽんを作りたいか
スケッチブックにイラストを描いてください。はい、何ができるかな。この絵心も重要だ。そうだよ、なんか多分一番ね、伝わんないと思う。これね、色使いも大事だと思う。今日チリ制限時間もね、あるのでこっから見て気になる絵もありますね。みんな描けたかな。はい、うん、じゃあそれでは A チームから見ていきましょう。まずアイアイお願いします。はい、ちゃんぽんの味はもう美味しすぎて超えることはできないと私は思いました。もうこのままでいてほしいと。なのでおまけにこんなちゃんぽんにした私的にこうエプロンを、かわいいエプロンをつける。かわいいね。いいね。これをつけて食べてるってことだよね。そうそうそう。あ、ここに。ああ、そういうことか。え、もうこの絵と色合いのまんまもうやりたい。そう、なんか色合い的にはすごいちゃんぽんの、彩りが綺麗だから、それをなんかイメージして、中に入ってた具材をイメージして、なんか色を組み合わせたらリンガーハットさんらしさも出るのかなって思いました。あ、いいですね。もうかわいい。いや、ね、色合いが、ね、うん、いいね、だいぶ嬉しいよ。はい、それでは続いてかほちゃん、はい、お願いします。私はエビ餃子。あ、おいしい。おいしそう。おいしそう。いいね、ちゃんとエビも、エビ中、エビもやっぱエビ中ということでね、エビ餃子、もうこれを冷やしちゃんぽんとかのこう、冷やしとかにもつけて食べたら絶対おいしいなって思った。普通の餃子ではなくエビ餃子と思ってこれにしました。じゃあ続いてひなたちゃん。ちょっと絵心気にせずに、はい。ちょっと見えにくいんだけど、太陽、太陽のエビちゃんぽん、太陽のエビちゃんぽんって、太陽がエビなの。でもエビをすべて使いすぎてしまうと、やっぱちゃんぽんがメインじゃん。そうで、エビいっぱいになっちゃうから、うん、やっぱ野菜も取りたいし、うん、だから野菜の中に入ってる人参でこの周り、太陽の周りを、人参、そう、おーしい。それで太陽を、そう、太陽で輝かせよう。いいね、輝いてますね。輝いてますか？うん、ありがとうございます。絵では絵では実際にどうなるのか見たいですね。見てみたい。それでは B チーム、リカちゃん。はい、ナイマは、はい、なぜちゃんぽんを食べに行くか、うん、お腹が空いてるからということで、より量を食べたい。お大きいマヤ守りちゃんぽんをもうそのまんまもうドーンってドーンで大きくする。うもうサイズ大きくする。だからもうみんなマヤマナミの小顔になれちゃうよっていう。今の写真撮るときそうそう、違う大きいから。写真とか撮るときにマヤマナミの漏れちゃうよみたいな。マヤマモリちゃん、すごいね。もうなんかそのアイデアはちょっと新しい感じ、なかったでしょ。いいですね。自分で言ってて自分で言っててるじゃん。じゃあミネちゃん、あの想像力を膨らませてください。はい、わ、はい、かりました。星空ちゃんぽん。おー、なんかわかってわかって、星空ファンタジーだからね。星はわかるけど、その緑の奥僕は緑のくるくるはレタス。おお、ね、たくさんでさっぱりと、さっぱり系なんだね。この黄色の星はレモン。レモン。え、そのオレンジは何ですか？人参。あ、人参とレモンで。あ、おいしい。美味しそう。さっぱりとしてレモンとあとレタスとか夏らしく。夏さっぱり系で。上から見るとレタスを頑張ってお店の方が盛り付けていただいて星になるっていう。すごいね。ちょっとこれ出てくるのにセンスが問われちゃうやつじゃん。そう、出てくるのに時間がかかる。私タイプの店員さんだとちょっと難しい。難しい感じです。でも可愛いね。見た目が可愛いからね。可愛い。ちょっと女の子好きかなって思って。はい。続いて最後、はい、あやかちゃん。で、もう自分が食べたいのを書きました。いいで、トマトたっぷりちゃんぽん。おいしそう。夏だし、やっぱ夏野菜のトマトはたっぷりと。ね、で、そこにね、まあ、あの野菜だったり、エビだったり、エビ要素も、うん、ここのリンガハットさんの野菜の美味しさも、こう、
合わせつつのここにエビ中の交渉の旗なんか立てたらエビ中っぽいかなと思って。いいね、美味しそう。美味しそうだよね。食べたい、うん、だよね。食べたい。実際にトマト何個ぐらい積み重なってるんですか？10個ぐらい。10個ぐらい。タワーを。タワーを。持ってくる。いいね。ね、やばいよね。これもかなり店員さんのセンスが頑張ってください。はい。じゃあ皆さんの素敵なアイディアは私が責任を持って開発担当の方に届けたいと思います。よろしくお願いします。責任中だ。大丈夫よ、任せてちょうだい。はい、じゃあちょっとね、はい、届きます。お願いします。届けに行きます。ありがとう。ありがとう太陽、素敵な太陽、ありがとう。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 お願いします。寿司です。責任重大。はい、いっぱい重たそう。よしよし。見れる見れる。よし。はい、エビ中の冷やしちゃんぽんどんな風になるのか皆さん楽しみにしててくださいね。はーい。じゃあちょっとすいません、冷やしちゃんぽんの白ください。食べんの？食べんの？食べんの？冷やしちゃんぽんの白くしたんだから。だって私食べてないんだもん。皆さん美味しそうに食べてて、私何も食べてないんだよ。すっごい美味しかったよ。お願いします。リンガーハット。満場電車に乗っかって踏み出してよ、ぐっと突き進んで愛情100杯を作ってって。はい、冷やしちゃんぽん今年はエビ尽くしキャンペーン中。リンガーハット。満場電車に乗っかって踏み出してよ、ぐっと突き進んで愛情100杯を作ってって。そうそう、こぼしはしないでよ、頑張れ上手になりたいね。リンガーハットの本社に来ています。イエーイ。すごい。リンガーハットの皆さん、こんにちは。こんにちは。ここは新しいちゃんぽんの企画開発をしているところなんだって。すごいね。じゃあそれでは早速行っちゃいますか。はい、行こう。行っちゃおう。予備中の皆さん、こんにちは。ようこそリンガーハットの本社へ。大変嬉しいです。ありがとうございます。私はあの長崎ちゃんぽんを担当しているリンガーハットジャパンという会社の、ね、社長をしてます前田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。社長さん、朝のチャイムが鳴りました。私たち新生ミッション役です。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。びっくりした。びっくりした。緊張して。今度ね、この冷やしちゃんぽんで、はい、エビ中バージョンっていうのが、はい、できますよね。はい、ですから一緒にね、この夏この冷やしをね、冷やしちゃんぽんを一緒に盛り上げていきましょう。はい、ね、よろしくお願いします。よろしくお願いします。やるぞ。やるぞ。リンガーハットのキッチンアトリエにやってきました。以前我々エビ中のオリジナル冷やしちゃんぽん作ろうということでみんなでアイディアを出し合いましたね。はい、はい、出しました、はい、でみんなのアイディアを私がリンガーハットさんにお渡ししたんですが、ちゃんとお渡ししたんですが、なんとついに試作品ができたということでやってきました。一体どんなちゃんぽんになってるんでしょうか。リンガーハットの武田さん、よろしくお願いします。皆さん、ようこそリンガーハットのキッチンアトリエ。こちらでは日々リンガーハットの商品の開発を行っています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私たちのアイディアって役に立ちましたか？とても参考になりました。嬉しい
見せていただいてもよろしいですか？もちろんです。楽しみだね。それでは、はい、早速召し上がっていただきたいと思います。やったそれではお願いします。商品の説明をさせていただきます。まずエビ中コラボっていうことでせっかくなのでエビを贅沢に使ったスープを採用しました。で具材にもエビを3尾入れてるんですけど、あの星名さんのスケッチブックに書いてあったレモンっていうアイデアが夏の食後のさっぱり感にすごくぴったりだと思ったのと、見た目もエビ中らしくて元気な感じがして可愛いなということで採用させていただきました。すごい、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。スープにもエビが入ってるんですよね。色ですね、色ですね、香りも。ことはね、B チームが結構採用されているってことでおめでとうございます。ありがとう。イエーイ。でもね、まあ、トマトも入ってたということで採用されたってことで急におめでとう。すいません、これって、はい、食べてもいいんですか？もちろんです。用意しております。食べる気満々で、食べる気ね、もう好きな気満々に。もうなんてこれでこれで、食べる気満々で、日本の圧力が半端ない。おすすめの食べ方としては、まずスープをそのまま飲んでいただいて、エビの風味を楽しんでいただいた後に、あの添えてあるレモンをちょっとスープに沈めて、その後ちょっと試しに飲んでみてください。味がガラッと変わると思います。お、立ち上がってみんなで実食。試食いいの？実食。あ、でもいただきます。いただきます。いただきます。めっちゃくちゃエビの味が、フルーツのエビの味がさっぱり系です。さっぱり系、レモンでさっぱりしてて、エビが結構濃厚だからちょうどいい感じ。スープ、さっぱりするの。いただかないと思います。うん、めちゃくちゃエビの、エビ、エビだね。エビ、あ、エビだ。あ、本当だ。すごい、すごい。めちゃくちゃエビが。で、レモンを、レモンを締めて。もうエビだ。レモンを締めて。あ、また味が変わる。なんか後味がすっきりするね。うん。いただこう。おいしい。わかる。私が言ってたこと。うん。本当だ。レモン。ということで、この夏のリンガーハット特製冷やしちゃんぽんエビ、皆さんもぜひ味わってみてくださいね。おいしい、おいしい、おいしい、おいしい。はい、OK。 出ます。やばい、めっちゃおいしい。おいしい、全部食べよう。スープ本当においしい。エビがプリプリ、やばい。これハマっちゃうもん。美味しい、止まんないね。エビチューとのコラボレーションによって生まれた冷やしちゃんぽんエビ、6月29日発売です。ぜひお試しください。エビチューキャンペーンも